はい、東京大学理学部の近藤豊です。現在はその地球の大気環境の研究をしています。具体的にはその成層圏オゾンの破壊ですとか、あるいは今問題になっている、まあ、地球温暖化の研究です。私自身はその子供の頃から理科に興味があったわけです。あんまり深く考えずにその好きな理科をずっと、まあ、一生続けてきたというのが本当のところです。で、皆さんももしその理科が好きだと自分で思ったら、まあ、その道をずっと続きしていったらいいんじゃないかと思います。まあ、その途中でいろんな障害があるかもしれませんけども、まあ、自分の好きなことをがあればですね、そういった障害を乗り越えてやっていけるんだろうと僕は思います。で、私自身大学入って、それから卒業して、その後も研究者として一生ずっと研究を続けてきたんですけども、その人生を振り返ってですね、本当に自分の好きなことが、やれてよかったというふうに思っています。まあ、その間その研究テーマですとか世界の動向が大きく変わってきましたけども、その都度それに合わせて自分の知識を本によって吸収したり、あるいは自分の研究の現場で、それを生かしながらその研究の方向を変えたりして続けてきたわけですけども、そういったその研究の進展、人間の理解の進展に応じて、いろんな世界が変わっていくというのは当然のことです。それ自身がその人類の進歩というものなんです。それからその自分の研究が環境問題を通じてですね、世界のその人々の役に立っているというふうに実感をしています。こういったことも自分のその研究した人生としても非常に良かったというふうに感じています。